どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ今回はリンクスに来ないでほしいテーマー、こちらについて、ちょっとお話ししていこうかなと思います。これ視聴者さんからリクエストいただいた企画で、リンクスに来てはいけないテーマですね。来ないでほしいっていうか、まあ来てはいけないパワーを持ってるっていう意味ですね。簡単に言うとぶっ壊れテーマってことです。簡単に言うとね、まあよくご存知の方も多いかもしれませんが、早速参りましょう。リンクスに来ないでほしいテーマ候補1、十二獅子。十二獅子というテーマご存知でしょうか。旧鬼最強のテーマと名高い十二獅子っていう、まあ、テーマなんですけども、これはねリンクスに来ては絶対にいけないパワーを持っています。アレイスターなんて比じゃねえ、マジで。何がこの十二獅子いけないかっていうと、ありとあらゆるデッキに出張されてしまう汎用性の高さ、これが一番やばいです。あのね、アレイスターみたいな感じでね、そのデッキがね飲み込まれちゃうんですよ。その十二獅子っていう、まあちょっと後で効果とか説明しますけど、十二獅子を入れてしまうとなんかね、結局十二獅子やんけってなっちゃうんですよ。デッキがそんぐらい強いんです、テーマ的には。まあ禁止カードとかももちろんありますけども、今十二獅子っていうのがどういう、まあどういったテーマなのかっていう、まあちょっと話をね先にしたいんですけども、あのねエクシーズテーマです。エクシーズテーマ、エクシーズ召喚を主体にしたテーマでね、エクシーズ召喚って、この間エクシーズ召喚っていうのはどういうものかっていう動画でもやりましたけど、大体その2体のモンスター2体以上のモンスター並べて重ねてエクシーズ召喚するっていうことじゃないですか。あのね十二獅子っていうのね、エクシーズ召喚をぶち壊しまして、概念を概念を爆殺したんですよ。モンスター1体でエクシーズできるっていう、はみたいな、なんでっていうね、なんでなんっていう、まあルールです。あの要は1体、例えば十二獅子っていうモンスターがいると、その十二獅子モンスターの上に重ねてエクシーズ召喚できるよっていう、効果を持っていました。まあぶっ壊れてますね。要は1枚でエクストラデッキがポンって出てくるんですよ、強いのが。やばいでしょ。でどんなカードがあるかっていう話なんですけども、例えば十二獅子ドランシアっていうカード、これは、同盟カード以外の自分のフィールドの十二獅子モンスターの上に重ねてエクシーズ召喚ができるよっていう、まあ、共通効果、あの十二獅子共通効果と、あと、エクシーズ素材の十二獅子のモンスターの、攻守の分打点がアップするよっていう共通効果を持ってるんですよ。だいたい十二獅子モンスターっていうのはこの2つの共通効果を持っていて、で、固有効果は一旦に一度エクシーズ素材を1つ取り除くと、フィールドの表側カードを破壊すると。でしかもこの効果は相手ターンでも発動できるっていう誘発即時効果なわけですよやばいでしょ。でこういうモンスターが結構たくさんいましてですね、要はエクシーズの概念をぶち壊しながらフィールドにモンスター並べなくても1体だけ出してその上にポンって出てきて、でなんか相手のカードを1枚破壊していくっていうね、やばいでしょ。で十二獅子エクシーズモンスターっていうのはだから、まあ、エクシーズ、モンスターの上に重ねてエクシーズもできるから、エクシーズモンスターの効果を使った上でまたさらにもう一個上に重ねてなんか違うやつ出してまた効果使ってみたいなことができたということですね。で賭けモンスター十二獅子モンスターね、結構優秀なやつが多いんだけども、例えば十二獅子バイパーっていうやつ、こいつはね、誘発即時効果、要は相手ターンでも発動できる効果で、エクシーズモンスターの下に滑り込んで素材になるっていうことができるモンスターなんですよ。な要は重心移動エクシーズモンスター、例えば、さっき言ったドランシアとかの下に、自分の、ターンでも相手のターンでもいつでも、下に潜り込んで素材になれるよと、エクシーズ素材になれるよと。なんかエクシーズ素材とは何だったのかみたいな話ですよね。並べてあの素材にするっていうのがなんか手札から素材になるみたいな、しかも誘発措置効果でなんかエクシーズとは何だったのかっていうのを本当に考えさせられる、効果なんですけども、まあ、そういう効果を持っていて、でさらに、自身が素材になっているとそのエクシーズモンスターが戦闘を行うと、ダメージ計算後にその相手モンスターを除外するっていう対象を取らない除外、めっちゃ強い、まあ、あれですよ、知らぬいのモノログみたいな効果を持たせることができたエクシーズモンスターにね。もうね、なんだろうな、そのお手軽にさ1枚から出てきてでその効果使っちゃうっていう感じですよね。ちなみにね、この、 エクシーズモンスターたち、あの十二獅子のモンスターたち、名称ターン1ついてねえしですついてねえですついてねえですって意味わかんないことになっちゃった。ついてないし召喚制限も特についてないです。だからこの効果使ったらなんか他のことできなくなるとかないんですよ。だからね、無限に出てきて無限になんかブイブイ言わしてお手軽に展開して
って破壊していくって言われてるのカードね。やばくないですか、やってること、まあ、まとめ、つまりどういうことかっていうと、お手軽に出てきてアドバンテージを鬼ほど稼いでいく性能、これがやばかったと。で、出張パーツとして機能するから、あのね、デッキを圧迫しないんですよね、パーツが。だから、あの、いろんなデッキに出張することができた。そして、そのデッキを、もう、あの、10人獅子化してしまうほどのパワーがあった。これがね、本当にやばいポイントでしたね。で、とりあえず、環境デッキ、もう全デッキ12獅子になったっていう伝説さえあって、これちょっと、あるサイトから拾ってきた画像なんですけども、とある2017年の大会の分布です。見てください。72人エントリーされていて、そのうち71人が12獅子だったんですよ。やばくないですか？これデュエルリンクスさんもびっくりの環境の固定化。これやばいんですよ。まあ、簡単に言うとやばいってことですよ。環境固定化のうんぬんとかじゃないんですよ。もう全員使ってんすから、同じデッキを。同じっつったって、まあ、まあ、ちょっと若干違ったりね、12獅子神竜とか書いてあるけど、12獅子怪獣とかいろいろあるけども、まあ、基本的には12獅子であるということですよ。あのね、コナミさんに言いたいのは、売り上げのためであるとはいえ、こういうぶっ壊れを極力ね、出すのやめてほしい。もちろん、商品が売れないと困るっていう気持ちはすごく痛いほどわかるんだけど、これね、強いカードを、まあ、バッて出して、で、ちょっとすぐして規制するっていう、この無限ループなんですよ、遊戯王の歴史っていうのは。ね。だから、これをね、やめてほしい。うん。もうちょっとテストプレイしろっていうのは、もう当時みんな言ってました。ということで、候補1、絶対に来てはいけないテーマは、まず1つ目、12獅子です。そして、2つ目の候補、実装してはいけないカード、テーマ、2つ目の候補は、青龍。青龍はね、皆さんもご存知かなと思うんですけどね、2013年頃に大活躍したテーマでございまして、まあ、魔導青龍時代っていうのは、まあ、聞いたことある人も多いんじゃないかなと思うんですけども、とにかく爆発的に強かったテーマです。で、まあ、青龍っていうのがどういうテーマかっていうとですね、火属性、水属性、風属性、地属性っていうのの、まあ、4属性のドラゴンを主軸にしたテーマでございまして、4属性ドラゴンがいるんですよ。4種類いるんですけど、青龍って、あの大型のやつは。なんとね、4種類のうち、3種類が、現在でも OCG において、禁止となっております。やばくね ?4 種類いて3種類禁止なんですよ。で、1種類だけ制限カード、今。一応、結構前、1年か2年か前に戻ってきたんですけども、これね、まあ、要は、4分の3禁止で4分の1制限っていうだけでも、恐ろしい性能だってわかるでしょ。やばいんですよ。ひたすら牢獄に閉じ込められまくってるモンスター陣ですね、簡単に言うと。で、何がこの青龍いけなかったかっていうと、アドバンテージがとにかくつきませんでした、このモンスターたちは。効果はちょっと後で説明するんですけど、上級出してるのに、手札めっちゃ増えるし、サーチも入って、で、なんかもうやべえっていうことです、簡単に言うと。なんかもうバンバン出してバンバン補充してみたいな、そんな感じで。じゃあどんなカードがあるかっていうと、青龍モンスターっていうのは、だいたいその上級モンスター共通効果が、まあ3つあって、まず1つ目は、自身と同じ属性か、ドラゴン族を2枚除外すると、手札か墓地から特殊召喚できるよっていう効果。これね、これがまずそもそもやばくて、その手札か墓地から、特殊召喚できるってことは、墓地に行ってもいいんですよ。で、さらに、除外するコストが手札か墓地でいいんですよ。除外するのも、手札のカードと墓地のカード使えるんで、これね、結構やばくてね、レビオニアとかってさ、手札から出すときって、墓地のカードを除外して、手札から特殊召喚じゃないですか。あれが、なんかレビオニアが例えばじゃあ、墓地からも出てくるとか言われたら結構やばいでしょ。まあ、そんなイメージです。結構やばいんですよ。で、共通効果の、丸2番、自身が、除外されると、その同じ属性のドラゴンを、デッキからサーチしてくる。だから自身が除外されたら同じやつ持ってこれるってことですよ。うん、これがね、まあやばい。その墓地にいればコストになるし、手札から除外されてもサーチされるし、だから上級を展開しながらも、まあ上級を持ってくるっていう、なんか意味のわからんアドバンテージの稼ぎ方をしたんですよね。で、共通効果の丸2番は、自身と同じ属性のモンスターを捨てると何らかの効果が発動するよっていう効果を持っていて、まあ、これがこういう効果ですね。一応、炎であれば、カードを破壊する。水属性であればオロマイする、愚かな埋葬ね、デッキから墓地にカードを送るっていう効果。
で、地属性であれば、死者を蘇生する、風属性であればドラゴンを蘇生する、こういう効果が全部強かったんですよ。全部強いね。なあ、まあ今わかるでしょ、リンクスにオロマイは来てねえし蘇生も来てんだけど、まあ強いとわかるよね。だこういう効果を持っていました清流モンスターたちは。蘇生手段も特殊召喚手段も豊富にあって、さらにコストで自身を除外することによってまたサーチが入ったりとかするんで、もう全然気にしないでどんどんモンスターを展開できるっていうのがやばかったってことですね、簡単に言うと。で他にも相性のいいカードがたくさんあって、例えば超再生能力、手札から捨てたり、まあ、リリースしたドラゴンの数だけデッキからカードをドローするよっていう効果ついているので、まあ、清流デッキって結構その手札から捨てたりリリースしたりするんですよね、ドラゴン族もね。だからこれによって、エンドフェーズ時に、その調査性能力でなんか4枚とか5枚とかドローするっていう圧倒的アドバンテージを稼ぐこともできた。強欲なツボどころの騒ぎじゃないですよね、もう勝てねえよみたいなことになっちゃうんですよ。これが結構やばかったと。あとは封印の黄金室っていうカードね、これはもうリンクスにも一応まあもう来てますけども、これ当時OCG は今制限カードなんですけども、当時は3枚詰めたと、封印の黄金室が。で清流モンスターっていうのは自身が除外されると同じやつ持ってこれるんでね、だから黄金室が実質ただのサーチカードになったってことです。やばいでしょ、やばいんですよ、3枚積んで同じなんか好きなカードを持ってこれるっていう、やばいですよね、もう明らかにやばい性能をしていた。そしてじゃあこの清流デッキのエースモンスターは何だったのかっていうと、基本的に、ランク7エクシーズモンスターですね。まずは要は7清流ってレベル 7なんで、7のモンスターがどんどん出るんですよ場にね。だからランク7エクシーズ立てやすいと。例えばドラゴサックとか、トークン生み出してカード破壊するっていう効果ですね、とか、あとビッグアイ、素材を使うと、相手のモンスターをパケる、永遠にコントロールを得るっていう効果なんですけど、そういう、モンスターを、がっつり入れて、制圧していた。あとは、エフェクトベーラーとかが当時、入ってたと思う、巨大誘発として入ってたと思うんで、ベーラーとシンクロしたりして出せる8シンクロモンスター、スクドラとか、レーモンとかもちろんそうだけど、スターダストとか、その当時強かったのはどうやら、クリムゾンブレラっていうモンスターが強かったらしいです。これね、相手を戦闘破壊すると相手は次のターン上級モンスターを特殊召喚できないよっていう効果がついてるんですね。だから、高校取ってクリムゾンブレラ出して殴って相手のモンスターを破壊するともう相手は次のターン特殊召喚ができないということなんですよ、道義なんで。これで制圧していたっていうこともあるみたいですね。つまりね、どういうことかっていうと、清流はお手軽な展開力と好きなリソース、これによってアドバンテージを失わずに戦うことができたと。ヤバさは伝わるよね。4分の3禁止だから、まだ4分の3、このインフレが進んだこの現環境でも4分の3禁止っていうことがもう物語ってるようにヤバいんですよ。リンクスってね、結構ね OCG のね禁止カードとかも結構来るんですよね。バルブとか、あとなんだエンフェとか結構ね来るんで、意外とね舐めてるとね1枚くらいテンペストポーンとか来る可能性あるんですよ。だから清流と十二獅子はちょっと来なくていいかなと。他にもいろいろあるんだけども、問題があるテーマはこの2テーマはやっぱやばいと、ずっと言われてきているテーマなのでね、今回お話をさせていただきました。いかがでしたでしょうか。ぜひね皆さんもくれぐれも遊戯を遊ぶときは注意して、コナミさんねすぐねぶっ壊れ級テーマ出して回収してお金をすぐ規制するから、ぜひね注意してください。というわけでまた次のリンクスラジオでお会いしましょう。バイバイ。